はい、皆さんお疲れ様です。SJ です。本日もよろしくお願いします。これを聞いてくれた方はチャンネル登録の方、ぜひよろしくお願いします。それでは始めましょう。本日は、昨日動画を上げた中谷潤人選手の次戦が、まあ、9月18日、アマプラ興行で、まあ、ほぼ決まりではないのかなと、はい、そう伝えられました。そこで相手なんですけど、まあ昨日動画で、まあ候補者を、まあ4人ぐらい挙げましたよね。そこで、その挙げた後ぐらいに、まあすごいネット界隈でちょっとざわつきましたね。なんとですよ、これは真相の方は本当に定かではないのですが、なんと、中谷潤人選手の初防衛戦の相手が、あの、ロマゴンこと、ロマン・ゴンサレス。これ、決まるのではないかと言われております。これ、ちょっと、意外ですね。意外というか、このタイミングでやるか、と。皆さん、ローマン・ゴンサレス。ロマゴン。もう、ボクシング、詳しい方なら、知っていますよね。ま、現在の、ボクシング界において、まあ、ロマゴンというのは、もう軽量級では、神的存在ですよね。ロマン・ゴンサレス、最近は目立ってないのですが、まあ、かつては、本当ミニマム級、ライトフライ、フライ級ぐらいまでは、本当に、神のような、化け物のような強さでしたよね。これはもう誰も勝てないんじゃないかと、本当に思っておりました。そこでスーパーフライ級に、上げて、まあ、エストラーダと2戦してますよね。そのにエストラーダと2戦する前に実は1戦やってるんですよね。エストラーダとは3戦やってるんですよね。そして3戦して1勝2敗ですね。ロマゴンの現在の戦績が51勝4敗。いや51勝4敗って本当にね、これはもう気違いの領域ですよ、この戦績は。いやロマゴンっていうのはもう本当に日本とはすごい関わりを持ってるんですよね。まず、プロモーションが、定拳プロモーションなんですよ。日本の定拳ジムで練習しているわけではありませんよ。まあ、プロモーターが定拳ということです。そこで、なんと、ロマゴンの初世界戦。これ、皆さん知ってますか?ロマゴンが初めてミニマム級で世界を取った試合。それが日本なんですよ。あれはもう忘れもしないパシフィコ横浜ですね。これは自分見に行ってたんですよね、ちょうど。相手っていうのが、これも日本人なんですよ。当時、ミニマム級で7回防衛中の横浜光ジムの新井田豊選手なんですよね、相手っていうのが。この時の新井田豊選手も7回防衛中で、もうミニマム級の本当に絶対王者でした。だがこの、もう下から、ロマゴンが上がってきて、まあロマゴンはかつてもう、ほぼ1ラウンド KO 勝ちだったんですよね。そこでこれはちょっと本当にやばいのが出てきたという感じだったんですよね。2位だピンチと言われてましたね。そこでこの試合、いやもうね、圧倒的にロマゴンが絶対王者新井田豊選手を粉砕しましたよね。もう本当に恐ろしい強さでした。もう2位で豊選手が、もう本当に子供のように扱われてました。まあそれぐらいロマゴンというのは強かったです。そっからもう負け知らずで、本当にシーサケットとやるまでは、もう本当にほぼ KO でしたね。この軽量級で。もう今の軽量級で、フライ級からミニマム級で言うと、ロマゴンに勝るものはもういないんじゃないですかね。いける伝説。そうつけられてもおかしくはありません。いや、これ本当にボクシングの神ですよ、ロマゴンは。そして、現在、ロマゴンは今、36歳ですかね。そこでもう本当にキャリア終盤。もうビッグマッチ以外はやらないと言ってます。本当にキャリア終盤。おそらく次のランキング更新で、WBO の1位になると言われてますよ。これ WBO のランキング更新で、1位になってたら、中谷潤人選手と、もうほぼ対戦が決定ということですね。これ何かっていうと、
現在、ロマゴンは4位なんですよ、ランキングが。ロマゴンの上には田中康生選手がいますよね。このランキング更新でロマゴンが1位になるということは、これランキングっていうのは必ずしも強いものが1位に来るわけでもないんですよね。タイトルマッチが決まると、その決まった選手は自動的にランキング上がるようになってるんですよ。これがちょっとね、ちょっと不思議なところで、まあこれ政治力も十分ありますよ。例えば田中康生選手が中谷潤斗選手ともう戦うという意思を見せて試合が決まれば、田中康生選手がランキングで1位に来ます。まあこういうものなんですよ。なのでおそらく WBO のランキング更新が来週再来週ぐらいには更新されるのではないかなと思っております。そこでロマゴンが1位に来ると言われております。そしてロマゴンはまあずっと母国のニカラグアにまあ滞在してたんですよね。そこで2023年に試合を行うと明言しました。これはスペイン語ですね。スペイン語で YouTube で答えております。そこでですよ、これ新たな情報なんですけど、実は先週あたりから本格的に練習のためにアメリカに渡米したとのことです。いやー、これ9月じゃないですかね、今渡米したとなると。まあロマゴンは定権プロモーションということもあり、アマプラ工業は定権の工業ですよね。これはあるんじゃないでしょうか。まだ確定の情報は当然流れておりません。いや、これもうネット界隈が結構ざわついてきてますね。ロマゴン対中谷潤と。まあロマゴン、ボクシングの神ですよ。ロマゴンはかつて日本人と実は3人戦ってるんですよ。一人目が確か松本博史選手ですね、角海宝石ジムの。そして二人目が新田豊選手。そして三人目があの大橋ジムの現在トレーナー八重樫明選手ですね。もう日本人は全員負けております。そこでこのキャリア終盤、新生の中谷潤斗が、まあこのかつてのというか、もうボクシングの神ロマゴンをマットにね眠らせる、これもドラマですよね。日本で世界チャンピオンになり、そして日本で倒されて引退。いやこれはね本当にもう映画ですよ。ロマゴンをねもう静かに日本でね眠らせてあげてほしいと思います。中谷潤斗選手、この役目をねぜひね全うしてもらいたいと思います。いやーこれ本当にね試合決まるんじゃないですかね、この感じだと。皆さんこの辺どう思いますか。もうネット界隈ではもう決まったとも言ってる人いますね。9月18日敬老の日、アマプラ工業メインが中谷潤斗 VS ロマン・ゴンサレス、これで決まりじゃないでしょうか。いやーもうこれ発表が楽しみですね。正式発表はおそらく7月ぐらいになると思うんですが、まあとにかくWBO のランキング更新があったら、そこでロマゴンが1位になってたらもうこれほぼ決まりじゃないでしょうか。いやこれ楽しみですね。いや本当にもうこれはねちょっと現地でね見届けたいと思っております。はい、ということでまた続報入り次第こちらで放送していきたいと思います。皆さんチャンネル登録、あとツイッター、インスタグラムのフォローもよろしくお願いします。以上です。ありがとうございました。